週末映画情報シネマキン。週末映画情報シネマキング第106回目スタートいたします。案内役は映画でナビゲーター、そしてシネマクロスメディア C2 発行編集人の川本明がお届けします。今回は4月に入って4月6日金曜日、そして7日土曜日に合わせて10作品以上紹介していきます。まず最初に紹介するのは4月6日金曜日公開、ワンダーストラック。こちらから紹介します。最初に紹介するのはワンダーストラック。この作品は永遠に残る愛の名作と称えられたキャロルから2年、全世界が熱望するトッド・ヘインズ監督の最新作となります。この作品はヒューゴの不思議な発明の原作者ブライアン・セルズニックによる同名小説を実写映画化したもので、愛する人も居場所もなくした少年と少女が初めてぶつかる人生の壁を懸命に乗り越えていく姿を描いた感動ファンタジー作品です。ワンダーストラック、4月6日金曜よりミッドランドスクエアシネマ他で公開です。続いて紹介するのは少年。この作品は2001年の直木賞候補になり、性の極限を描いたセンセーショナルな内容が話題を呼んだ石田衣良の恋愛小説少年。2016年8月には三浦大輔演出、松坂桃李主演で舞台化。俳優陣が観客の目の前で一矢まとわず表現するというセンセーショナルな内容で話題騒然となり、全公演即ソールドアウトの伝説の舞台となったことも記憶に新しい。そしてついに三浦松坂のコンビで原作を完全映画化。見る者の感情を刺激し、最後には爽快感を感じる鮮烈な愛のドラマが誕生しました。少年、4月6日金曜より東宝シネマズ名古屋ベイシティセンチュリーシネマほかで公開です。 R18 プラス作品です。続いて紹介するのはジュマンジウェルカムトゥージャングル。この作品は1996年公開のロビン・ウィリアムズ主演による SFX アドベンチャージュマンジの続編。ワイルドスピードシリーズのドウェイン・ジョンソンを主演に、新たな体感型アトラクションムービーとして生まれ変わりました。ジュマンジウェルカムトゥージャングル、4月6日金曜よりミッドランドスクエアシネマ他で公開です。続いて紹介するのはクソ野郎と美しき世界。この作品は元スマップの稲垣吾郎、草なぎ剛、香取慎吾が映画界から園子温、演劇界から山内健司、お笑い界から爆笑問題の太田光、 CM 界から児玉雄一というボーダレスに活躍する創作の天才たちとコラボしたオムニバス映画となります。クソ野郎と美しき世界、4月6日金曜より東宝シネマズ名古屋ベイシティ他で公開です。続いて紹介するのはダンガルきっと強くなる。この作品はインドに実在するレスリング一直線の熱血パパと2人の娘たちの実話に基づく波乱万丈なサクセスストーリーです。頑固一徹なパパに扮するのはきっとうまくいくのアーミル・カーン。全ての夢追い人へ送るスポコン映画です。ダンガルきっと強くなる、4月6日金曜より東宝シネマズ名古屋ベイシティ伏見ミリオン座ほかで公開です。続いて紹介するのはラブレス。この作品は父帰る裁かれる上前人のみを手掛けたロシアの奇才アンドレイ・ズビャッギンツェフ監督が失踪した息子の行方を追う身勝手な両親の姿を美しくも冷たい映像で映し出し、2017年第70回カンヌ国際映画祭で審査員賞を受賞したサスペンスドラマです。ラブレス、4月7日土曜より伏見ミリオン座にて公開です。続いて紹介するのは劇場版サーバンプアリス・イン・ザ・ガーデン。この作品は田中ストライクによる漫画を原作に、2015年7月から9月に放送されたテレビアニメサーバンプの劇場版となります。劇場版サーバンプアリス・イン・ザ・ガーデン、4月7日土曜より109シネマズ名古屋にて公開です。続いて紹介するのは映画機関車トーマス飛び出せ友情の大冒険。この作品は機関車のキャラクタートーマスの活躍を描いたアニメシリーズ機関車トーマスの劇場版となります。
トーマスが粗道島を飛び出して世界中の機関車たちがスピードや力の強さを競うグレートレイルウェイショーが開催するメイランドを舞台に冒険します。映画機関車トーマス飛び出せ友情の大冒険、4月7日土曜よりイオンシネマ大高ほかで公開です。続いて紹介するのはミスミソウ。この作品は押切蓮介の同名漫画を実写映画化したもので、田舎町を舞台にクラスメイトのいじめで家族を失った少女野崎遥の復讐を描いたホラーサスペンスです。主人公の遥役を体当たりで演じた山田杏奈ほか若手俳優陣が鬼気迫る演技を見せています。 R15 プラス映画です。ミスミソウ、4月7日土曜よりミッドランドスクエアシネマにて公開です。続いて紹介するのは人狼ゲームインフェルノ。この作品は桜庭菜々美、土屋太鳳など注目の若手女優を主演に起用し、プレイヤーが互いの正体を探り合う人狼ゲームを題材に描いたシリーズの第7作目となります。主演はノンの専属モデルとしても活躍する武田玲奈、名古屋からはボーイズ&メンの水野勝、吉原雅人、平松健人が参加。その他注目の若手俳優が集結し、残虐な頭脳戦をバトルします。人狼ゲームインフェルノ、4月7日土曜よりセンチュリーシネマ他で公開です。続いて紹介するのは極友。この作品は冤罪をテーマに、狭山見えない手錠を外すまで、袴田巌、夢の中の世の中といった作品を手掛けてきたキム・ソンウン監督が人生の多くの時間を刑務所の中で過ごし、互いを極友と呼び合う冤罪被害者たちにカメラを向けたドキュメンタリー映画です。極友、4月7日土曜よりシネマスコーレにて公開です。続いて紹介するのは海の産屋、5月法院神楽。この作品は東日本大震災による津波で被災した宮城県石巻市の小さな村を舞台に、石巻の伝統芸能五月法院神楽が人々を勇気づけ絆を結んでいく様を描いたドキュメンタリー映画です。海の産屋、五月法院神楽、4月7日土曜より名古屋シネマテイクにて公開です。続いて紹介するのは修験、羽黒山秋の峰。この作品は親子夫婦兄弟名優たりとも打言は固く禁制でござると、羽黒修験が部外者の立ち入り禁止、門外不出としてきた秋の峰修行の全容を初めて映像記録に残した幻の記録映画です。期間限定特別上映します。修験、羽黒山秋の峰、4月7日土曜より名古屋シネマテイクにて公開です。続いて紹介するのは家族へ。この作品は鬼平犯科帳、必殺仕事人2009などの助監督を務めた春本裕次郎の初の長編監督作品です。日本の片隅で生きる若者たちを描いた骨太のドラマです。家族へ、4月7日土曜より名古屋シネマテイクにて公開です。続いて紹介するのは激シネタイムセカンド、バラと侍。この作品は劇団新幹線による演劇を映画館で上映する劇シネの第9作目となります。主演は古田新太、ヒロインに天海祐希、その他豪華俳優陣による歌ありダンスありアクションありの娯楽超大作です。劇シネタイムセカンド、バラと侍、4月7日土曜よりメイン小劇場にて公開です。続いて紹介するのは危険な関係 4K デジタルリマスター版。この作品はバーバーレラのロジェ・バディムがフランスの作家コデル・ロス・ド・ラクロの古典小説をジェラール・フィリップとジャンヌ・モローの共演で映画化した恋愛映画です。1959年に制作され、日本では1961年に劇場を公開しています。今回2018年 4K デジタルリマスター版でリバイバル上映します。危険な関係 4K デジタルリマスター版、4月7日土曜よりメイン小劇場にて公開です。はい、いかがでしたでしょうか。今回もいろんな作品を紹介してきました。4月に入って新生活を始めた方もいると思います。フレッシュに映画館で映画でしてみてください。そしてこのシネマクロスメディア C2 も劇場でゲットしてみてください。それでは。